皆さんこんにちは、手回しオルガン奏者のこじこちもへじです。いつも演奏動画をご覧くださいましてありがとうございます。では手回しオルガンを作るプロジェクトのエピソード7です。はい、今日英語で言ってみました。7です。はい、だいぶ来ましたねと言いつつ、まだ工程表を見るとまだここなんですよね。フィーゴ作りで結構苦戦しているところなんですけども、やっとプロトタイプ3つ目でちょっと突破口が見えてきたのと、結構進化しました。これが今回のプロトタイプ3なんですけども、前回から見てる方は結構改善したんだなっていうのがよくわかるんじゃないかなと思います。具体的にまあどんなところにこだわって作ったかっていうのもまた動画の中で紹介しますが、いろいろ革の素材が変わっていたり、ちょっと前回はなかったものとかがついていたりします。はい、ではどんな風にこれを作ったのか、ダイジェストでございますが、楽しんでいただけたらなと思います。ではエピソード7行ってみましょう。どうぞ。はい、今絶賛プロトタイプ3を作ってます。めちゃくちゃ加工時間が長い。今日はSNS に書きましたけど、フルバージョンのねブックを作っていて、それが朝からずっとやってて、レーザーカッター使ってるのに12時間ぐらいかかってるんですよ。で、今それが終わったので、この木のカットしてるんですけど、この木のカットもこれだけやるので1時間ぐらいかかるので、それがあと4つあるので、はい、今日は何時間やるのかなって感じですね。で、今度はちょっと作り方をちょっと工夫しました。またちょっとこれ加工してからの方は見やすいと思うんですけど、穴が開いてるんですよね。フィーゴの周りの枠を、後から押さえて、しっかり空気が漏れないように作れるように設計してみました。組み立てるとどんな感じになるのか楽しみにしていてください。じゃあ続きいきましょう。はい、フィーゴ作りのプロトタイプ3を作っています。今昨日頼んだ、次はこの素材でフィーゴを作ってみようかなと思っているものが届きました。すごいですね、 Amazon プライムありがたいです。注文してね1日で届くってすごいありがたいですよね。注文したのはこんなの注文してみました。開けてみましょう。はい、今回注文したのはこれですって言ってもよくわかんないですよね。黒い布でよくわかんないと思いますが、買ったのが、フェイクレザーですね。はい、まあ実際のレザーで作るか迷ったんですけど、まあ意外とフェイクレザーでもいけるんじゃないのかなとちょっと思いまして、ビニールで作ってみて、紙で作ってみて、次はフェイクレザーにしてみようかと思います。じゃあちょっとこれで作っていきましょう。ちなみにフェイクレザー初めて使うんですけど、まあ、薄手とか厚手とかいろいろあるんですけど、今回注文したのは薄手タイプのものにしました。で、開けた瞬間やっぱりまあ接着剤の匂いというか、ちょっと化学的な匂いはしますけど、触ってみた感じすごく良さそうな気配がします。まあ毎回作るときはね、あ、なんかうまくいきそうな気がするっていう気持ちで作ってるんですけど、これきっとねうまくいく気がします。プロトタイプ3でついに完成できるんじゃないかなと思います。頑張っていきたいと思います。いきましょう。はい、今作ってますが、これこのタイトボンドっていうのを使ったことがある人だったら同じこと思った人いると思うんですけど、ここの口の部分、もちろん終わった後にちゃんと掃除したりとかするんですけど、まあもちろん完全に拭き切ってないからいけないって形するんですけど、ここが固まって開けるの苦労する時ありますよね。ありますよね。ないですか？僕だけかな。多分これ使ったことある人だったらこの気持ちわかると思う。ここが先端が固まって開けるときに結構力がいるんですよね。で、無理やり開けようと思うと結構ここがね痛くて指痛くなるので、一回ペンチでここを潰してパキッて開けて開けたりしてます。という脱線話でした。共感してくれる人がいたら嬉しい。はい、今ですね、すべてのフィーゴのパーツの下穴を開けました。まあ、下穴をいつ開けるか迷ったんですけど、最初に開けといた方が皮を貼った後にまたやるとちょっとやりにくいだろうなと思ったので、全部に下穴を開けました。このね、ボール板買ってよかったです。
ってもう一個小さいサイズもあってそれと迷ったんですよ。こんなに大きい必要があるのかなと思ったんですけど、やっぱりここの懐の広さが広いってすごく大事で、このテーブルを一番まで下に下げてもここの縦ラインができなかったんですけど、これすっごい広くて、いやもうこれ買ってよかったなって思いますね。まあ大は小を兼ねるっていう言葉がありますけど、必ずしもそうではないけど、まあ、もちろん小型の方がより精密にできたりとか精度が高かったりするんですけど、これはまあ来るべきしてきたものなのかなっていう感じがしました。これからね大事に使っていきたいなと思います。じゃあいよいよちょっと皮を切って貼っていきたいと思います。行ってみましょう。はい、もう次の作業に行こうと思ったけど、まず最初にここをちゃんと掃除してから次のやつに行くことにしました。そこね、掃除って後回しにしちゃうとやっぱやるの億劫になっちゃうので、すぐにやってから次に行きたいと思います。そして保護メガネをね一応つけてるんですけど、ここは跡がついちゃいますね。このままちょっと人に会うのは恥ずかしいので、ちょっとつけるタイミングは気をつけないといけないですね。じゃあ行ってみましょう。それではフェイクレザーでフィグを作っていきたいと思いますが、この型紙はもったいないので前回のプロトタイプ1のものを分解して使っています。ただね、その時に気づいたこの角っこの部分をちゃんとねエッジを丸くするっていうのはちゃんとしてやってます。さあうまくいきますように、行ってみましょう。はい、今このフェイクレザーに全てのカートボードを貼り付けが終わりました。前回は結構甘く貼ってしまったので中でちょっとペリペリ剥がれてしまってきたので、今回は結構たっぷり端までしっかり、接着剤を塗りました。なのでそれが吉と出るのか、まあ吉と出るしかないと思いますけど、はい、これで作っていこうと思います。しっかりちょっと接着剤が乾いたらいよいよ切っていってフィゴにしていきたいと思います。頑張りましょう。はい、今皮が貼れました。で、はみ出てる部分をカットしたんですけど、なんか皮になるとめっちゃかっこいいですよね。真っ黒だからっていうのはありますけど、で、今からやるのが、今回はこれだとここがね、やっぱ弱いので剥がれてきちゃうかもしれないので、中からの圧力に負けないように周りの縁をさらにこういうフレームをつけて補強していこうかなと思ってます。やっぱりこうね、先ほど下穴をもう開けてあるんですけど、やっぱりこう皮を貼り付けると穴を開けるの難しいと思ったので最初につけときました。じゃあこれをフレーム全体にちょっとつけてみてようと思います。いってみましょう。多分今度はいいんじゃないかな、そう信じて頑張ります。いきましょう。はい、フィゴ作りやってます。昨日から一晩ちょっと接着してしっかり台に固定できたので、先ほどちょっと動作チェックをしました。多分今まで作った中だと一番いい。ただこのやっぱりどうしてもこの逆流防止弁に使ってるその弁の音が鳴っちゃう問題がまだ解決する方法が分からなくて、ちょっとこれから考えていこうかなと思います。ただ今まで作ったまあ3回作ってるので当たり前なんですけど、やっぱり回を重ねるごとにこのフィゴのクオリティとか精度とかはすごく良くなってるはず。で、今回使ってるこのフェイクレザーのこれも意外といいかもしれないなっていう印象でした。なのでこれであとまたここに輪ゴムでねつけれるための、前回はもう一体型で作っちゃったんですけど、そうするとどうしてもここの部分の革のつけるのが難しかったので、もうセパレードして後からつけるようにちょっとしました。なのでここから今日はここの輪ゴムを引っ掛けるところと、これからねクランクシャフトがつくここの部分のパーツをちょっと作っていこうかなと思います。頑張りましょう。はい、今もフィゴ作りをしてます。フィゴ作りがなかなか終わらないんですけど、この後クランクシャフトを作る工程があるんですけど、それに向けておそらく完成した後に少し微調整が必要になってくると思うので、調節ができるようなパーツを今ちょっと作ろうかなと思って、レーザーカッターで今切り出しているところです。では次行ってみましょう。うまくいきますように。はい、レーザーカッターでパーツを切り出すことができました。結構細かく設計していて、まあこれはどういう風に使うかっていうと、はい、また完成したら見せますけど、こんな風になってて、これが上に来て少しネジでねこの奥行き感とかを調節できるように作ってます。で、ここのところにこちらのねナットを埋め込めるように作ってます。ちょうどジャストで作ってるので
今は入らないんですけど、少し叩いて埋め込むと、ちょうどよくなるようにしています。じゃあ作っていきましょう。はい、パーツできました。こんな感じになりましたね。これがここについて、ふいごのここのところですね、クランクシャフトになるところのやつです。で、ここがスライドで調節できるようになっているので、マットでクランクシャフトを作った後に微妙に微調整が多分必要になるような気がするので、はい、それができるようにちょっと作ってみました。さあ、どんどん作っていきましょう。頑張ります。なかなか結構精度よく作れたんじゃないでしょうか。結構綺麗にできたと思います。やっぱね、いい道具があるとすごい精度よく作れるっていう気持ちいいですね。設計図通りに作れたりするので楽しいです。じゃあちょっと仕上げていきましょう。頑張ります。はい、ここのパーツつけてみました。だいぶイメージ通りに近いかなと思います。ここで今ネジで固定してあるんですけど、ここを緩めることによって、まあ微調整なんですけど少しだけ調節できるように作りました。で、まあしっかりね固定すれば動かなくなるので、はい、これでやっぱね、左右のこっちとこっち側のバランスをやっぱ手作りなので、多分少しズレがあるような気がするんですよ、何ミリか。まあそういうのをこういうところで微調整できると強いんじゃないかなと思って、はい、ちょっとこういうのね、今ちょっとネジがはみ出てますけど、こういうのちょっとつけてみました。だいぶできてきましたね。はい、じゃあこんな感じにしましょうか。反対側もこれからつけて、一応プロトタイプ3のふいごはこれで完成にしましょう。はい、こんなのができました。だいぶいい感じのができたんじゃないでしょうか。はい、こんな感じのができました。はい、プロトタイプ1、2ときて、3つ目でだいぶ進化を遂げたんじゃないかなと思います。ちょっとごっつさはちょっと増えてしまったんですけど、まあでもそれでもね、やっぱりしっかり音が鳴ってくれるってことがまず大事なので、まあその後にちょっと軽量化したりとかはね、考えればいいから、こうね、一応まあふいご動いて、まあここには輪ゴムつけてないけど、輪ゴムで少しテンションがかかってる状態になって、うまく動くようになりました。やりました、イエイ。はい、じゃあプロトタイプ3はこんな感じにしておきましょう。ありがとうございます。はい、ちなみに動作してみた感じはこんな感じです。まだ輪ゴムのテンションのかかり具合は調節が必要ですけども、ちょっとね、ふいごがまだちょっとブーブーいってしまうのが、まあでも多分これをこうやってたらよかったんだなっていうのは今もう頭の中にできたので、まあプロトタイプ4は1回ちょっとお休みしますけど、多分次に作る時にはもう大丈夫だと思います。うん、まああとはこのバネゴムの調節具合で結構いい感じになると思います。まあどのくらいのねテンションをかけるかによって違うんですけど、弱すぎると音は鳴んないし、難しいですよね。でもだいぶ見えてきた感じがしていいですね。はい、はい、いかがでしたでしょうか。
エピソード7のこのフィゴの、プロトタイプさんはこんな風に作ってました。まずね、この素材がフェイクレザーっていう素材に変わりました。やっぱまあリアルレザーにするとベストなんですけど、まあフェイクレザーでも結構いいんじゃないかなと思って、まあお値段も比較的安かったので、まあそれでビニールっぽさがなくなったり紙よりも強くできるんだったら、まあ質感とかもやっぱりねかっこいいじゃないですか、いいかなと思いました。そしてまあ今回の結構改善ポイントとしては、ここのねフレームのところに、まあ、昔からの作り方とかいろいろ研究してて、まあ、こういう風に作ってる方を見つけたので、確かにこうやってると、まあ、重くなるし作業工程は増えてしまうんだけど、確かにしっかりとよりしっかりとつくかなと思いました。まあちゃんと接着剤でつけられればまあ必要ないんですけどね、あとはこれから作るクランクシャフトをねつけるときに少し微調整ができるように、まあ僕のこの今作ってるのは、試行錯誤しながら作ってるので、毎回毎回全部作り直すのは結構大変なので、ちょっとずつ調整ができるようにちょっと作ってみました。で、まあ、完成したら、よりねこう小型化にできたりとか、無駄なところとかをここはもうちょっとこう削っても大丈夫だなっていうところを突き詰めていって、一つの完成形に持っていきたいなと思います。ひとまず、このフィゴ作りはこのプロトタイプ3で一旦区切りをつけようかと思います。僕は結構凝り性なので、もうフィゴばっか作ってたら多分一生フィゴ作り終わってしまうので、もうコンセプトが手回しオルガンを作ろうじゃなくて究極のフィゴを作ろうみたいな、まあそれはそれで面白そうだけど、まあ、今回の目的は手回しオルガンを作り上げることなので、はい、次のエピソード8ではクランクシャフト作りにいよいよ行ってみたいと思います。では引き続き頑張っていきたいと思いますので、もしチャンネル登録とか、もしこの動画とか見ててもうちょっとこう気になるなとか、普通にこう頑張れ楽しみにしてるよっていうエールコメントでもすごく嬉しいので、もしよかったら、応援していただけたら嬉しく思います。そしてこのタイミングでなんですけども、つい昨日皆様のおかげでチャンネル登録数やっと1万人目標の1万人を超えることができました。本当にありがとうございます。まあでもね、1万人っていうのは一つ目標だったんですけども、まあいざそこに立ってみたらそれで終わりじゃなくて、また新しいゴール地点が見えてきたので、今度は次のそのステップに向けてどんどん進んでいきたいと思いますので、ぜひ皆さんにもね楽しんでいただける動画作りも頑張っていきたいと思いますので、引き続き応援していただけたら嬉しいです。ではエピソード7はこのくらいにしておきましょう。それではまた皆さん演奏動画やこの楽器作りの動画などでお会いしましょう。ではでは。